20円じゃないか。周りに親らしき大人もいないし、当たりどころがなくてまこまこしている人物も時刻は11時50分になりました。名古屋のスタジオから気象情報お知らせです。はじめに天気の概況です。東海地方は晴れまたは曇りの天気となっています。今日の東海地方、本州付近は西高東低の気圧配置となるため、おおむね晴れるでしょう。明日の東海地方は高気圧に覆われておおむね晴れますが、関